たぜフラン。フラン来たよ。フラン来たよ。あう。フラン来たよ。ああ、もう負けてもうたかな。あ、はい、始まってましたね。はいはいはい。はい。はい、はい、皆さん、朝日アナ嫌伝説、始まるよ。はい。はいはいはい。ではですね。皆さんどうしたんですか、その顔。ここがどこでですか？はい。ここは私の部屋です。おお。初めて来ましたね。ほんま、初めてや。置いてやるし。おっちゃ、捨てた。はい。では、ヒア伝説も、これで10個目か。記念すべき瞬間ですよ、皆さん。そうですね。10周年記念ということで、私もそろそろね、私自身もリニューアルしようと思ってですね、実は、私、新しい仮面を買ってきたんですよね。危な。ネタバレ。いや、大丈夫。ネタバレ。さっきちょっとこっちが映してたら危なかったね。置いてた。これ置いてた、新しい仮面。では、はい。ですね。まあ、10周年ということで、私、この仮面をかぶって、ドンピーホーテに仮面を新しく買いに行ったんですよ。ほとんどいっちゃってる。はい。ドンピーホーテもうだかな。なんかな、すごかったな、あれ。はっきりして僕カメラ持ってる自体の方で苦しかったんですけど。まあ、リドレさんも頑張ったよ。ですね。それをちゃんとカメラに収めてきたんですね。まあ、いろいろガサついてますけど、見ていきましょう。VTR、スタート。OK。じゃあ、早速、ドンピーホーテに行きたいと思います。言っちゃってますよ。常に俺こうやってくれよ。はい。横向きで。怪しい。怪しい。俺横で怪しい人を映してるみたいな感じだ。まあこういうおかしい人、おかしい人がいっぱいおるってことで。ああ、顔映ったよ。常に無理なこと言いますね、それ。やっぱもう一つのカメラでやればよかったかな。顔映せ。映ってますよ、多分。大丈夫だけど。目立ってる。目立つ存在でいいんじゃないの。やばいな。では、ドンピーホテル。大丈夫。怖い。当たり前でしょ。じゃあもう一個目。グッジョブか。ここ曲がった。邪魔になる。
テンション上げるな。こっち行こう、こっち。ちょっと冒険しよう。こう行こう。おおおお。こういうとこいいんじゃないですか。赤に合わせたら、よし、やる。いいですね。では、マスターヒアさんの登場です。はい、皆さん、こんにちは。マスターイヤです。イエイ皆さん、どうですか？似合ってますでしょ？言っても、仮面だからわからないか。これが、リニューアルしたマスターイヤです。これからこの仮面でじゃんじゃんまた、伝説やっていこうと思うんですよね。はい。はい。お疲れお疲れ。おお、そのとこに。そのとこに。何かけてるんですか？わからへん。何の原理でかかってるのかわからへん。というわけでですね。まあさっきも言いましたけど、この仮面でね、じゃんじゃん新しい伝説を作り上げていこうと思うのですね。あかんだ。思いますから、皆さん応援よろしくお願いします。では、今後とも、マサイヤとリトルさんをよろしくお願いします。バイバイ。